スノーマンのスノーマンマ。こんばんは、スノーマンの深澤辰也です。渡辺翔太です。スノーマンのスノーマンマ、今夜はこのコンビでお送りします。お願いします。さあ、このコンビ去年の2月以来8度目。まあまあやってる。結構多い方か。まあまあやってるんじゃないですか。やってますね。てか、なんか声どうした。いや、俺ずっとその舞台終わってからずっと声これなのに。結構立ってるよね。そう、全然抜けなくてですね、声がまだまだガラガラ。あとシンプルに今寒暖差すごいじゃないですか。それちょっと喉やられたっていうのありますね。なるほどね。その美声、いつもこの俺なんかのものを通すと、まあ、ラジオだったりとか、うん、電話とかもそうなんですけど、何かを通すと結構いい声って言われるんですけど、はいはいはい、この声ではまだ言われないかなっていう、ちょっと悔しいですね。思ってない、思ってないみたいな。じゃあその前が気になったなっていう。何がですか、何がですか。なんか物を、機械を通すと、機械を通すといい声。いやだって、普通に機械通さなくてもいい声だからさ。ちょっと待ってくれ、今日ちげえじゃないか。全然そのいつものその鍋じゃねえじゃないかよ今日。いやいや、いつもだよ。うわ、全然ちゃうぞ。いや、そんなことよりさ、なんですか、なんですか。いや、もっと大事なことありますよ。あ、なんでしょう。深澤さん、これだから、うん、32歳初ラジオということで、はい、ありがとうございます。32歳になりましたね。誕生日当日はどうでした。いや、マジで誕生日当日って俺インスタライブだよ。あ、仕事ないのよ。だからそっか、9人では仕事なかったのか。なかった、その時は。でもインスタライブこうやらせてもらって、うん、それ前後は何もない。そのインスタライブもちろん見てねえだろ絶対。絶対見てないだろ絶対。もう見たらだってわかるじゃん。今ほらみんながさ、コメントで教えてくれるじゃん。あ、渡辺くんいるよみたいな、ラウル君いるよみたいな、みんな今ってこう教えてくれるわけよみんな。なのになんか、いや、渡辺さんなかった気がするけどね。すいませんでした。いや、でもそれこそちょっとまだメンバーのね、誕生日プレゼント、声ちょっとダメですね俺。あ、誕生日プレゼントね。そう、まだもらってないんですけど。あー、楽しみに。そうそうそう、ちょっとそれは楽しみにしてるんですけど。じゃあだから32になって初めてだから、ちょっとなんか久々なのよ、うん、やり方忘れちゃったラジオって。でも誕生日嬉しいけど、うん、でもさ、言うて渡辺さんもなりますからね、32。いや、そうなんだよ、32ってもうやだ俺。でもね、あんま変わんないマジで。でもこっから早いんだろうなっていうのは分かる。気づいたら40になってるんだろうなっていうのは分かるわ。いやー、怖いね、時の流れっていうのは。本当にそう。あとあれだよ、なんかお便り、まあ、後で読むけど、うん、いっぱいあったのが、うん、鍋がさ MC やったさ、この世界はワンダフル。あー、はいはいはい、そこやらせてもらいましたよ。あのテレビでこう MC っていうの、うん、どうでした、実際やってみて。いや、もう難しいよ。いや、でもその周りのさ人たちがすごいいろいろさ、そうだ、いじってくれたから。いや、まあ、だから深澤さんがいかにいつも大変なことをしているかっていうのを、ね、いやいやいや、肌で感じましたよそれは。いやいやいや、ね、そうだから、このお便りもたくさんあったから、これちょっとね、なんかね、うん、やっぱ聞きたいなとは思ったんですけども、うん、あとあれじゃん、これ、あ、そうだ、これじゃあちょっと渡辺さんお願いします。スノーマンのニューシングルのリリースが決定しましたということで、ありがとうございます。まあまあまあ。とだから、まあ水面下でずーっと準備をしていて、結構こうリハもたくさん。いや、かなりなもの。だから俺らまだ出来見てないからだけど、かなりのものになってると思うよ。だってさ、撮影時間、うん、多分最長じゃない。本当に冗談抜きで俺ら10時間以上踊り続けたよ。なんか12時間ぐらいらしいよ。12時間踊り続けた。約そんぐらいらしいよ。いや、俺だからびっくりしちゃって、もう本当に、うん、いや、でもそれだけこう、うん、いいものをこう皆さんにねお届けしたいっていうのはもちろんあるから。いや、でもちょっとこれが早くね、うん、皆さんの耳とこう目、視覚ね、こうでこう見てもらえる、聞いてもらえる日が来るのをちょっとね楽しみにしてますので、はい。そしてですよ、この SNS で使っていただきたい番組のハッシュタグがあります。ハッシュタグスノマンマです。聞きながら感想をつぶやいて、この番組を盛り上げてください。それでは今夜もスタートです。スノーマンのスノーマンマ。番組の前半はスノートークの時間です。近況を話したり、メールを読んだり、ゆったりとスノートークを繰り広げていきます。それでは早速、鍋お願いします。はい。徳島県カーチ。はい。スノーマンの皆さんこんばんは。こんばんは。今日、ガラを鑑賞しました。あら。
監修した日だ、じゃあ。あ、そうだね。だから見た日にこれ送ってくれてるんだね。素晴らしすぎて、かっこよすぎて、終始気絶寸前でした。危ないですよ、気絶は。とてもとても楽しかった。ありがとうございます。ガラを鑑賞したことは私の人生の走馬灯ベスト3に入ると思う。あら、走馬灯入っちゃった、もう。ちなみに残りの2つは娘2人を産んだことです。いや、そりゃそうだよ。ぜひ皆様のガラの感想を聞かせてください。うん。私は、ふっかさん推しなので。おう。もちろん、ふっかさんの感想が聞きたいところですが、この際、出演者3人以外の感想でも構いません。うん、この感動を共有したい。よろしくお願いします。ああ、ありがとうございます。嬉しいです、本当に。出てたんだね。出てたよ。出てたよ、どう見ても。おかしいだろ、俺が出てなかったら、これで。あ、そうなんだ。出てるでしょうよ。今すぐしれっとさ、あ、来た来た来た、この感じ、この感じ、この感じよ、渡辺さん。来た来た、出てましたよ。そうなんだ。知らなかった。これ読んで初めて知ったから。見に来てくれてたじゃん、だって。え、見に来てくれてたじゃん。いや、行った時いなかったよ。いたよ。嘘。いや、頭から出てるよ。おかしいだろ、俺いなかったら。いた？いたよ。いや、だから、その、俺としては、メンバーが、こう、見に来てくれるという、うんうん、今まで経験したことないのよ。そう。なるほどね。ヒカルだったら、キャッチミーがあったりとか、伊達さんだったら歌舞伎。はいはいはい。俺は、今までそういうのなかったんで、はい、初めてだったから、自分が出てるものを、そう、メンバーが、それシンプルにそれがなんかこう、座ってるわけよ、みんなが。それがちょっとなんか不思議な感じで、うん、俺も不思議だったよ。嘘。だってさ、ジュニアの時からデビューして、うん、それこそ去年まで、そうね、そうね、9人で立ってたステージに、確かにね、メンバーが分かれて3人ステージにいて、片や客席で見てるメンバーがいてっていう構図はすごく俺的にはだから新鮮な春。へえ、そう思ってくれたら嬉しいね。そうだから不思議だったの、うん、いるからさ。で俺は逆に言うとほらドリボだったらほら、うん、それも俺は、うん、いつも今までこう立ってたとこに鍋がいるっていうのももちろん新鮮だったし、うん、はいはいはい、でも俺ってやっぱなかったからそういうのが、うん、すっごい嬉しかったなって。しかも序盤の方にこうみんな来てくれてたから、うんうん、そうだね。だからなんかすごくね嬉しかったし、うん、まあ今回はなんかこう、そう、どうでした、そのふっかさんの中でのやった、うんうん、ね、このシーンがお気に入りとか、うんうん、今回はマジで、まあ、ゼロから1を作るっていうところで難しかったなっていうふうにはやっぱ思った。あ、じゃあ次もしやるんだったらまたこうしたいなとかっていうなんか反省点とかいろいろ案を浮かびながら、うん、全然そのもう初日開けてちょっとしてから、はいはい、あ、ここ来年もしやるってなったらこうしたいなとかは全然あるし、うんうん、でも何より難しかったけどやっぱ一番に来たのは、うん、なんか楽しかったな、そのゼロから1を生み出してみんなに見てもらうっていうのは、うんうん、やっぱシンプルに嬉しかったなっていう、楽しかったなって感じです。シーンがっていう部分よりは全体的に楽しかったし、うん、ものづくり自体も楽しめたって感じだ。そう、なんかやっぱ完成は、まあ、みんなに見てもらうのがこう舞台の完成だけど、そのさ、俺一個気になったんだけどさ、うん、9人で舞台やした時はさ、うん、毎週さ、みんなでお昼のじゃんけんとかさ、うん、じゃんけん勝った人が9人のお昼ご飯をご馳走するみたいな。あとは、スタッフさん含めて、ラーメンの屋台を呼んでしまうとかさ、そういうさ、結構大きいイベント9人でやってたじゃん。あ、いや、やってましたね。そういうなんか裏の事情はどうでした？そうですね。そういうのはやってました。で、やったの？プラス、そう、9人でやってた時って、うん、要は9分の1じゃん。そうだよ。だから確率は低いよね。こっち、お支払いの。こっち3分の1なのよ。それ、ま、結構な頻度でやってたの？え、ほぼ毎日やってた。やば。で、スタッフさん含め全員に、なんか飲み物とかを。はいはいはい。で、3分の1だから。うん。でも俺負けたの、1ヶ月通して、2、3回しか負けなかった。え、誰が3人の中で一番その、うわ、じゃんけんに勝って、みんなに振る舞ってたの？うわ、光るかも。光る、伊達さん、俺ぐらいの順番。岩本さん、そういう時勝つよね。勝つんだよ。必ず勝つのよ。で、もちろんラーメンもやりました。あ、ラーメンもやったの？ラーメンは、今回は。ええー、あれ結構な。そう。うちらがね、費用がかかりますよ。そう。あれは。それはでも、さすがに3人からっていう形で3人で、ちょっと割って、もちろん払いましたけど、はいはいはい。でも結構そういうのは、ずっとやってましたね。楽屋はどうでした？一人ずつ。お！憧れの一人部屋。すごいぞ。来ましたよ。すごいぞ。ほら、鍋もさ、ドリボンの時。俺も行ったよ。ドリボンの時も一人だったじゃん。あ、ドリボンの時一人。いや、一人ちょっと寂しいね、やっぱ。逆に？うん。ああ。なんか逆に、落ち着けなかった。なんか俺は見に行った時に、三人一人一人に挨拶してみた時に、結構やっぱ色が出てたね。あ、そう。岩本さんはやっぱこう、なんかすごくもう、体に、メンテとかね。メンテナンス道具とか。なんか鍛える系とかね。そう、あとこう、インナーケアのものとかいっぱい置いてあったり、うんうんうん、もう伊達さんはなんかもう、ほんと、
我が家かのような。そう、だってソファー置いてあるから、ね、そう、とかやってたし、うん、でも深澤くんだけ、うん、何にもないさらちのまんまで一人でなんか背中まっこ丸くしてこうやって座っててこいつ大丈夫かって思って。そうなのよ。なんか逆に物を置けなかった。圧迫感すごくて嫌で、でもエアベッドみたいなだけちょっと薄いやつだけ置いといて、うん、他はもう何も。でも匂いはこだわった。アロマディフューザーみたいなやつで、うん、ちょっとなんか和の匂いだけこう漂わして、なるほどね、っていうのだけはこだわったけど、ちょっと癒されようみたいな。そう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 。でも他はもう何にもこだわんなかった。でのれんも折れないしいやのれんも折れないから、うん、ないしょ、のれん。あ、だから、俺、マッサマンに作ってもらうっていうのを前回のラジオで。あ、のれ、うん、あー、いいね。マッサマンに作ってもらえば。あ、そうしようかな。でも今、ちょっと頼もうと思ってる人が、やっぱ自分で作るより、なんか、もらう方がいいじゃん。やっぱ縁がゆかりである方とかね。そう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 。で、なんか、ヒカルは国分くんで、うん、ダッツさんが亀梨くんじゃん。あ、はいはいはい。じゃあ俺誰だと思った時に、うん、あ、いるわと思って。うん、俺、その、木梨さんに頼もうと思ってて。そう。木梨憲武さん。そう。舞台も見に来てくれてて。すごいね。そこにちょっと頼んでみようかなっていうのは。うわー、そうなるとちょっとマッサマン弱いか。いや弱いな。ちょっともしかしたらごめんなさい。弱いかもしれない。ちょっと弱いか。ちょっと弱いかもしれない。あー、ごめん。マッサマンごめん。コージ。あ、コージじゃない。あ、コージじゃないか。あれダメ、あれダメ、あれダメ。マッサマンか。そこマジ厳しい。コージとマッサマン違うのか。違う違う違う、別々。なるほどね。申し訳ない、うん、申し訳ない。でもうちらのそのスケジュールには、マッサマンって書いてあるけど、でも違う。別人だからあれ。いやー。そうそう、ね、まあでもすごく充実した春を。いやー、だからね、ちょっと、じゃあお互いのれんね、作ってもらいましょう、ね。のれん作ってもらいましょう、じゃあそれは。うん、まああと来年、深澤くんがまたガラに、ちゃんと出れるように。はい。はい、出れるように、出れるように頑張ります。こそは。こそはじゃね、出てんのよ。出てほしいなと思います。こっちも出てんのよ。ありがとうございました。いけるもん、いつ。これちょっと、これ行かしてください。おう、じゃあ。埼玉県ミオ、須田真奈美さん、こんばんは。こんばんは。今、4月24日アップのスノチューブを見た直後にメールを書いています。はいはい、うん、動画のタイトルに10年ぶりのハンドルとあったので、あーね。もしや、まさかと思っていたら、そのまさかの翔太くんの運転。うん、以前、鍋作でのラジオで、運転のことについて YouTube を楽しみと言っていたのが実現してめちゃくちゃ嬉しかったです。うん、この動画の時の裏話などありましたら、教えられる範囲でいいので教えていただけると嬉しいです。10年ぶりのハンドルどうでしたかということでございます。まあ、単純に、はい。他のメンバーが運転するって流れだったんだけど、うん、はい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 。俺は深澤くんと違って、ちょっと待って。有言実行の男なんで、ただただ運転をしたよっていうだけのこと。オッケーオッケー。ね、これ、俺も、はい、これ飛ばっちり食らってんな。違う違う、これね、このメールが鬼来たらしいっす。そう、だから、ずっと運転する、うん、運転するって口だけになってたから、うん、あ、ちゃんと示さないとって思って、俺は有言実行したよっていう話。待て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 。俺はとか見て、俺飛ばっち飛んできてんじゃん、それ。いや、免許取る、免許取る、うん、運転再開する、運転再開する。今、いい勝負したもんね。うん、そうそう、ね、ほんのちゃんとやらないとな。で、やりました。以上。オッケーオッケー、やばい。はい、もうこれ終わった。俺、とばっちり食らったじゃん。まあ、だから、深澤くんは、口だけ。あー、これ俺、とばっちりだよ。はい。でもさ、10年ぶりの運転っていうのはさ、うん、え、本当にこう、10年間、別にプライベートとかでも、別に運転はなく。いや、だから、それはもちろん YouTube で動画公開する前に練習しました。うんうん、あ、もちろん練習はね。うん、だから、なんか、すごくてさ、やっぱ、俺も見たときに、うん、あれ、運転してるわって。やっぱ、それは見てこなかったから、それは。運転してんなと思って、うん、これ、ちょっとなんかね、いや、すごかったよ。この、いろんな人がこれ言ってるから。メールもいっぱい来てるし。まあだから皆さんに問いたい。何？有言実行の男はいかがですかって。あー、俺も免許取るぜ、マジで。はい。マジで取るぞ。まあ。だから、まあ YouTube をお楽しみにって感じやね。いや、YouTube で撮ろうとしてるやん。そうそう。でもこれ本当になんかね、みんなこう、いやいやいや、たくさん見れてくれたみたいで、本当に。うん。でもまたね、鍋の運転がまた、どっかで見れたらいいなっていうふうにはね。はい。あ、ということでこれは、もうもしかして終わりですね。タイムオーバーですよ、タイムオーバー。あら、タイムオーバー。以上、スノートークのコーナーでした。文化放送からお送りしております、スノーマンのスノーマンマ。改めまして、深澤達也です。渡辺翔太です。続いては、こちらのコーナーをお送りします。スノ告白、私。実は、リスナーの皆さんに秘密にしていることを告白してもらうコーナーでございます。早速じゃあ鍋メールお願いします。はい。宮城県、今年は水着を着たいアンナ。何？実は嘘だ。深澤くんの沼にはまりそう。え、まだはまってないんだ逆に。先日舞台ガラを感激させていただきました。あらあら、ありがとうございます。ありがたいことに花道の真横という神席で、あ、あそこ、ね、私にとって初めての新橋演舞場で最高の春の思い出ができました。はい。私は実を言うと、目黒タンなのですが、おお、おめめね。柄で近くにふっかさんが来てくれたとき、うん。え、すごくかっこいいじゃん。
と思い、帰ってきてからもフッカさんのマルチアングル映像を見まくる毎日を送っています。これ危ないね。フッカさんは普段いじられキャラなイメージなので、至近距離でフッカさんを見た時は、うん、モテ伝説は本当だわと思いました。あら、まあ、もしかしたら深沢さんになってしまうかもしれないので、うん、深沢さんになるとこんないいことがあるよというのをプレゼンしていただきたいです。なるほどね、まあ、なるほど、ガラ出てたんだ。出てんだよ、出てんだよ、すっごい。マジで出てんのよ俺ずっと。このラジオで知ったわ本当に。いや嘘つけよ。だからもうさっきからもう、でもちょっとありがたいわ。そう、なんか沼にはまりそうなんだって。そのガラをね、2枚も今日ガラ祭りですけども。いやそうだよ、嬉しいですよ。しかもさ、目黒タンなんだって今。いやすごい。だからでも俺めっちゃ解決方法1個だけあるんだけど。うん、何？終わっちゃうよこれで。行ってみんじゃ。いやその嬉しいよ。でも俺って、うん、俺ってというか俺そのタンということを別に俺一つに絞ることないなと思ってて、シンプルに。はいはいはい。でメメがメメタンなんだよね、うん、お、それはもう全然俺目応援してほしいし、うん、でもどっかでこう深澤を応援してくれる、まあ、で一つっていうルールなんてありませんからね。ないし、こうそれこそスノーマンが好きって言ってくれる方もいるわけだから、うんうん、その別に沼にはまりそうだったらハマっちゃってもいいし、別になんで上からなの、うん、でハマっちゃってもみんなをこう応援してくれれば、うん、俺それでいいと思ってるから。なんかありますよ、その俺を好きになったらこんないいことがあるよとか。なるほどね。俺はこうだよとか、もっと自分をアピールしてみて。わかった。じゃあ俺って多分この人はさっき言ってたね、うん、いじられキャラでみたいな、うん、で多分この人が見てるのはやっぱテレビだったりとか YouTube を見てるじゃん、うん、なエンタメの世界の中。そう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 。で舞台で生でこう多分至近距離で見ちゃったね、うん、俺をね、うん、実物の俺やばいから、その実物の俺見てやっぱハマっちゃってるから。だからその俺はでも嘘偽りなくこう表に出てるつもりはいるんだけど。あ、だから画面とかフィルムとかそういったものを通すより、うん、やっぱ生で見る深澤が一番かっこいいんだよ。一番かっこいいからそれを見ちゃったわけね、まずね。でもマジで今日そんなでもない。もうやめろ今日とか。ほんなんかほんとなんか疲れてる。むくんでんだよ、むくんでんだよ今日。うつ伏せで寝た。だから顔がパンパンなのよ今。いやだからうつ伏せで寝たのよ今日は。なんか私服も今日なんか、うん、見ろよ私服。エヴァの T シャツ着てるじゃん。いやこれ古着コーデ。俺今古着にハマってんのよ。いやエヴァンゲリオンあんま詳しくないけど、うん、エヴァの T シャツ着てる人あんま見ない。見ないでしょ。だから今アンナさん想像してくださいね、うん、エヴァの T シャツを着て今日顔がパンパンっていう。嫌だなそれ。俺がエヴァみたいになってる。その初号機みたいな。やめよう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  やめよう。いやでもそのでもなんかでもさ、これを機に好きになってもらおうよ。いやもちろんそれはもう嬉しいですよ。得点でも得点なんてこんないいことがあるよとか。まあまあ幸せにしてるよ普通に。うわかっこいい。幸せにしてるよ俺。おお、ネス。でもみんなをぜひスノーマンをこう応援してくれたら嬉しいなというふうに思いますね。はい、はい、あーごめんごめん、100点出しちゃったからごめんね。出ちゃったね最後ちょっとごめん、はい、あ急に汗止まんねえわ。はいということで、以上素の告白私実話のコーナーでした。それでは一曲聴いていただきましょう。曲紹介翔太お願いします。聴いてください、スノーマンでガラライキュー。スマイルスイッチ部の皆さんこんばんは。藤谷ニューケーキレポートの時間です。このコーナーでは毎月僕たちがスマイルスイッチ部の皆さんに向けて進化した藤谷のケーキニューケーキを実際に食べてレポートしていきます。今回のニューケーキは気分一新キラキラアジサイパフェとペコちゃんのほっぺブルーベリーチーズクリームです。はい、というわけで僕がいただく気分一新キラキラアジサイパフェは、はい、パンナコッタの上に白桃ダイスを乗せて、うん、バタフライピーゼリーとブドウゼリーを飾ってアジサイに見立てた梅雨の時期にぴったりのパフェとなっております。じゃあいただきます。まず見た目が可愛いわ。かわちい。めっちゃ可愛い。うまそう。やっぱプルンプルンだからさ、跳ねちゃう。プルンプルンだから。待って、どうですか。大好きこれ。嘘。おいしい。うわこれ、うわめっちゃ美味しそうじゃん。うん、しかもさ、ほんと色も確かに梅雨っぽい。そうだよね、うん、めっちゃ、うわうまそう。おいしい。俺も食いたいな。ちょっと俺自分の紹介していいか。自分の紹介したら食えんだよなこれ。僕が食べるのはですね、ペコちゃんのほっぺブルーベリーチーズクリーム。ペコちゃんのほっぺ発売30周年を記念して実施したフレーバー総選挙で見事1位に輝いたブルーベリー&チーズを使用したケーキです。熊本県阿蘇産のブルーベリーと北海道産クリームチーズを合わせた夏にぴったりの爽やかなペコちゃんのほっぺです。さあいただきましょう。さあこれですね。かわいい。やっぱりかわいい。ペコちゃんかわいい。いきます。いただきます。うまっ。
うますぎて辛い。めっちゃうまい。やっぱさ、まずはさ、こう外の生地がさ、こうふわふわしてるわけよ。で、中のこのブルーベリーチーズ、なんかね、この酸味というかな、酸味がすごくちょうどいいわ。これね、うん、1個じゃ足りません。おかわりください、これは。それぐらい美味しいです。美味しいといえば、うん、なんかね、リクエストが来てるみたいです。うん、はい、今回は、初夏のこの時期にぴったりな2品を紹介していただきましたが、ペコちゃんのほっぺ30周年記念フレーバー総選挙にかけて、今年の夏のスノーマン総選挙と題して、夏に一番似合うスノーマンメンバーとその理由を答えてくださいとのことです。さあ、片山さん、いかが？もう食って食い終わったじゃん。ちょっと、もうちょっとで食べ終わるから。食い終わるじゃん、それも。俺も食いたい、それ。でも俺もペコちゃんのほっぺね、だから夏に一番似合う、うん、夏一番似合うスノーマン誰って。そんなもう言わずもがなでしょ。言わずもがな。てかめちゃくもうねえじゃん。目黒蓮。あら、その理由はなぜ？夏に月光やる男です。あらま、嬉しいね。嬉しいよ。なんだろうね、この、いや、なんかメンバーがさ、月9にこう、うん、出るってやっぱもうすごいことよ。これまたリアルタイムだよね。そう、しかもね、夏に始まるからさ。そうだからパッと出てきたんだよね。いや、素晴らしい。釣りとかさ。ああ、そうなのよ。そういうのも好きじゃん。なんか意外とこう星空とかもさ、夏綺麗だったりするじゃん。そうだから意外と、うん、普段はさ、うん、こう、まあ、クールなというか、うん、ちょっとさ、うん、静かな方ではあるじゃん。うん、もちろんでも多分行動はすごい男らしいというか、結構外の自然が味わうのが好きだからさ、その辺もね、夏に通じてると思うんだよね。ということで、渡辺さん、うん、夏にぴったりなメンバーはメメということで。ごちそうさまでした。はい、食べ終わったね。はい、そしてですよ、本日紹介したケーキの商品の画像は番組 X をチェックしてください。ハッシュタグニューケーキレポートで皆さんからのレポートも募集しています。今年の不二家の夏はスイートサマーとびきり甘い夏にしようと題して、夏限定のスイーツを展開していきます。スノーマンの新たなビジュアルポスターも順次掲示予定なので、こちらもぜひチェックしてください。ジメジメする季節ですが、不二家のスイーツでスマイルスイッチしてくださいね。不二家ニューケーキレポートでした。